しい友達ができるといいな。テルプはちゃんと読んでおくんだぞ。執事たるもの当然のたしなみだ。執事じゃない、そうなのか。テルプを読んでおくといいです。常識を学ぶことで先輩は変態さんから脱出できるかもしれないですよ。
さか女性の変態さんまでいるとは思わなかったです。身の危険を感じます。先輩は私のことを守ってくれるですか？